どうも 358TV でございます。先日ですね、自転車を購入いたしまして、クロスバイクですね、デビューを果たしました。バイクなんですけれども、これがですね、ちょっと、焦点いたしまして、代わりにですね、今僕今怪我をしている最中なんですけども、そのリハビリも兼ねてですね、クロスバイクを始めようということになりました。で、クロスバイクを買うにあたって候補があったんですけれども、僕が選んだのはですね、ジャイアントというメーカーのエスケープ R3 の2016年モデル、5じゃなくて6年モデルを、ね、選びました。クロスバイクにね、乗り始めて1週間2週間経つんですけれども、これのですね、写真によるレビューですね、あと前にちょっと上げた動画をですね、これを組み込んでと紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。じゃあ早速ですね、外装から見ていきたいと思います。こういう感じですね。赤色を僕が選びました。フレームの下のところにはですね、 R3 という表示があります。フレームのところにはジャイアントのマークですね。次にですね、ハンドル周り、右手のギアチェンジのあたりがこういう風になっております。さらに左側、前輪のギアチェンはこういう感じで、慣れてないのもあってちょっとね、まだまだ違和感があるんですけれども。で、フレームのところにですね、僕はドリンクホルダーをですね、これを購入いたしました。で、その下見てみると S サイズ、僕は体がそんなに大きくないんで、今回 S サイズを選びました。で、後ろのギアの部分がこういう風になっております。これもなんか15年モデルとそう変わらないとかなんとかっていう話でした。で、サドル、この下にですね、サドルバッグを僕はこれまた購入をいたしまして、この中にちょっとした時用の、鍵とですね、あとはダイソーで買ったこの六角レンチが入っております。で、後ろのブレーキはですね、こういう感じで、ブレーキ僕舐めてましたけれどもですね、自転車のブレーキめちゃめちゃよく効きますね。グッとかけちゃうとちょっと前輪が上がっちゃうぐらいのブレーキになっております。で、タイヤ、これはですね、僕はあんまり詳しくはないんですけども、 28C の700というタイプですね。キャップの部分は赤色に変更いたしました。後ろも同じようにこういう風になっております。で、乗ったポジションから見た感じですね、フレームに腰掛けた感じの正面の画像がこういう風になっております。スタンドに関してはですね、これは自転車屋さんに置いてあったやつをポンポンと選びました。スタンド結構重要じゃないかなと思うんですけどね。またいた状態から見たタイヤ、こういう感じに見えております。全体的にですね、こう見た感じの2016年モデルですね、のジャイアントエスケープ R3、 悪い印象は全くありません。僕はもう買って満足しております。なので、そうですね、クロスバイクを始めようかなと思っている人たちは、ぜひともですね、この2016年モデル、これをですね、チャレンジしてみたり、なんか15年モデルの方が仲が良かったりするとかっていう話もありますんでね、この辺も参考にしていただけたらなと思っております。本日は以上でございます。